この2台悩まれてる方すごい多いと思います。今回はこの Galaxy S8 を僕が購入してしばらく使ってみて、今まで使っていた iPhone とどちらがいいのかをですね、使ってみた感想を踏まえて皆様に考えていただけたらなと思います。はっきり言ってこの2台のどちらがいいのという質問に対して明確な答えはないと思います。それぞれの端末の個性というものを見極めて自分にどう合うかを判別してほしいです。それでは僕が感じたことをいくつかに分けてご紹介していきたいと思います。まずは本体の大きさと画面の大きさについて。画面の大きさは iPhone7 Plus が 5.5 インチ、そして Galaxy S8 が 6.2 インチです。しかしこちらの Galaxy S8 は両端の画面が曲がっているのですごい小さく感じます。画面をつけてみるとわかるのですが、 Galaxy S8 は画面がすごい縦長です。そしてこんな感じで画面の四隅が丸みを帯びています。画面のサイズは Galaxy S8 の方が大きいのに iPhone7 Plus の方が本体サイズは大きいんですね。数値的にはねやっぱりこっちの方がでっかいんですけど、画面が湾曲というかね、両端が曲がっているのと、あとは四隅が、丸みを帯びているということでね、持ちやすく画面の数値的に大きいのはこちらなんですが、実際に使ってみるとこっちの方が大きいんじゃないのって感じることが多々あります。次は画面について。またしても数値的には Galaxy S8 の方が画面の解像度は高いです。 iPhone は LCD、 Galaxy は有機 EL というディスプレイの方式を採用しています。こちらの有機 EL ディスプレイというのはバックライトがいらないので省電力かつ薄い、そしてなんといってもバックライトがないことによって画面の黒い部分が本当に黒ということなんです。そしてカメラについて。この2台でいろいろな景色を撮り比べてみました。それではどうぞ。これもどっちの仕上がりが自分が好きかということで見分けてくれればいいなと思います。だけど暗所での撮影は断然 Galaxy S8 の方が有利です。だけど後でちょっと編集してる感があります。処理性能いきます。もうねここまで来るとあんまり歴然な差はありません。そして比べてみてもこっちが早かったりこっちが早かったり、どっこいどっこいという部分がいっぱいあるので、これに関しては次の項目で考えてくれればいいと思います。ユーザーインターフェース。先ほど言った処理されたものが画面にどう出てくるかという面で、これもね本当に個人的にどう感じるかという部分で Android の Galaxy、 そして iOS の iPhone、 アプリ一つ開くにもこんな感じですごい画面ですね。で Galaxy よいしょ、こんな感じです。どっちが好きというかね、いろいろ好みがあると思います。マルチタスクの表示の仕方、ページの切り替え方、指紋認証の応答、こんな感じのね細かいところや表示の仕方などの違いを自分でどっちが好きかっていうのを、決めてほしいと思います。そんな感じです。あとその他という項目で言いたいことがいくつかあります。 iPhone7 Plus の優れているなと思う面はやっぱりこの 3D タッチですね。Galaxy 使ってて画面押し込んであれ反応しないな、そういえばこれ Galaxy だったって思うことがたびたびあります。あと Galaxy でいいなと思う面はこの電源を切った時の表示ね。
Always on Display かな。こうカレンダーをね表示いつもしてくれるんですよ、電源ついてなくても。だからこれひょいっと置いといて、ふと画面ボタン何も押さないで見ても今日が何日なのかとか、あとは今何時なのかな、通知が来てるかなとかいうのが全て分かります。なのでカチカチ電源つけたり切ったりっていうのがあんまりなくなります。そしてこの画面からねホームボタンを押して、ロック解除する方法がいくつもあります。まずは消えちゃった。よいしょ。虹彩認証、目の玉の、なんか色柄っていうのを判別して、ロック解除できる方法というのと、あとは顔認証、指紋認証、パターン、あと数字のロック解除の方法があります。5つありますね。顔認証、虹彩認証がすごい便利です。ここにね指紋認証の部分があるんですけど、指紋認証ってさ、夏になるとすごい指が汗ばんでてなかなか認識しないことがあってねムカつくんですけど、顔認証だとすごいね正確で早い。多分高須先生とかに見ていただかない限りいつも使えると思います。そして最後に僕が Galaxy S8 で一番気に入っている部分っていうのはこれです。 YouTube で動画を見るときにこの機能、縁ギリギリまで合わせるっていうね、この機能見てください。すっごい迫力、そして綺麗なんですよ。ほら Galaxy S8 の中に Galaxy S8 です。もうね YouTube 見てるときはこれ発色すごい綺麗ですし、もう完璧、言うことなしです。裏面綺麗。ちょっとねカメラの充電が切れてきたのでもう終わりにしなきゃいけない感じなんですけど、結局 iPhone と Galaxy S8 どっちがいいのかっていうのは自分が実際に使ってみてどう感じるかという面で決めていただければなと思います。今見ていただいたことでね決めてもいいんですけど、家電量販店や iPhone なら Apple Store、 今ならこれ Galaxy Studio というもので、展示品がされるみたいなので、そういうところに行ってみて決めてみるのはいかがでしょうか。やばい急がないと。この2台を一言で表すとするなら、魅力と興奮は Galaxy けど安定感と使いやすさは iPhone、 そんな感じです。ではまた次の動画で。